豊房村とは、千葉県安房郡に、かつて存在した村である。現在の館山市の南東部に位置している。随小地名の一種であるため、現在の地名としては存在せず、現在も名を留めているのは、館山市立豊房小学校などわずかである。安房郡域の町村制施工事の町村一。 北条町に、立山町3、豊津村4、西三崎村5、富崎村6、長尾村7、豊房村8、神戸村9、立野村10、九十村11、稲、津村、平雲、21、奈義原村、後名古町、22、船形村23、八塚村24、富浦村25、岩江村26、勝山村27、安田村28、佐久間村29、 ヘグリ村30、タキタ村31、一、国府村、朝日ヒ郡四41、白浜村42、二、七浦村43、三、朝日村、のちちくら町、44、四、ンタ村45、チトセ村46、六、豊田村47、七、丸村48、北三原村49、南三原村50、和田村51、恵美村、長佐六61、 太見村村62、大仙村63、三吉尾村64、四雪村、後月すき村65、田原村66、六鴨川町町67、ソル村68、西条村69、東条村70、天津村71、港村、後小港町、現在の行政区画赤、立山市もも鴨川市紫、南房総市大大、巨南町、 ありがとうございます。